はい、どうも佐久間優吾です。本日も教えることはできませんが、共に学んでいきましょう。優吾 .tv。 はい、早速人生に役立つ情報を今から読んでいきます。今日のお題は、返信不要、お礼はいりませんというだけで返事を諦めない。こちらを今から読んでいきます。受け取った手紙に返信不要と書かれていることがあります。贈り物を受け取ったとき、お礼はいりませんと言われることがあります。気遣いはいりませんよという相手の配慮です。優しい一言を添えられていると、ますます嬉しい気持ちが強くなるでしょう。返信不要、お礼はいりませんとあれば、返信をしたくても控えるかもしれません。しかしよく確認してください。返信不要と書かれているだけで、返信禁止と書いてあるわけではありません。お礼はいりませんと言われただけで、お礼をしないでくださいとは言われているわけではない。禁止ではありませんから、どうしても感謝を伝えたければ、やはり返事をしていいのです。感謝を伝えて喜ばれることはあっても、迷惑になることはありません。返信不要、お礼はいりませんとあるにもかかわらず、わざわざ返事をしてくださる人には熱意を感じます。返信不要、お礼はいりませんをそのまま解釈しないことです。おそらく相手は返信不要、お礼はいりませんと書きつつも、本心ではできれば返事が欲しいと思っているでしょう。きっと相手はまさか返事が来るとは思わなかったと驚くでしょう。そう考えると、返信不要、お礼はいりませんとあれば、ますます返事をするチャンスでもあります。期待していなかった分、お礼や感謝をいつもより強く伝えられます。今日の格言、返信不要、お礼はいりませんとあっても、返事がしたければする。なるほど、そういう考え方もあるのね。まあ、大体返信不要って書いてあったらしないけどね。やっぱ向こうの都合もなんかあると思うし、そうやって書いてあるってことは、まあしたい人はすればいいんじゃないですかってことでしょう。やるかやらないかはあなた次第みたいなね。はい、今日も勉強になりました。ありがとうございます。ぜひコメント等お待ちしております。それでは今日この辺でドロン。